大丈夫かね。くしゃみが出るで、くしゃみが。ね、あったかいとこねんしや。ご飯いっぱい食べて。鼻水が出てるわ、鼻水が。風邪ひきさん。あったかいとこ行き。またマンもいっぱい食べたらいいから。そうそう。胃に当たったぬくいはね。どうする？
あっち行ったりこっち行ったりどうしたよ。ねんねしげねんね。毛づくろいでっか。ねんねしやぬくい。あったかいとこでねんねせないかなね。ねんねしや。行ったり来たり。落ち着かんねあんた。父ちゃん用事あるから入るで。もう出ていかれんよ。ねえほら。ちょっとあったかいとこでねんねしより。ね、また後でおやつあげる。じゃあね。